舞台刀剣乱舞や舞台 K の脚本演出を手掛ける劇作家末光健一により上演されたオリジナル演劇作品トランプ、吸血種バンプと人間種が共生しながらも反目する社会を舞台に、永遠の命を持つとされる伝説の吸血種トゥルー・オブ・バンプ、トランプの不死伝説に翻弄されるバンプと人間たちの血と命をめぐる物語が描かれたこの作品は大きな反響を呼び、その後シリーズ化。2009年の初演以降、15年間で舞台のほか、コミック、小説、展覧会、コンサートと多岐にわたって展開する大人気シリーズです。トランプシリーズは作品や媒体を超えて伏線が張り巡らされ、作品世界を拡大しており、壮大な歴史物語として様々な時代での出来事を描き、生きるとは何かを問いかけます。子供と遊ぶのもまた育児、つまりは任務の一環だ。そのトランプシリーズの新たな展開として、完全新作テレビアニメーションデリコズナーサリーが2024年8月より放送開始。3回にわたりシリーズの根幹である舞台作品の数々をご紹介するこの番組、今週は最終回をお届けします。もうすぐお前をぶっ壊してやる。歓迎するよ、ようこそベラキッカへ。ベラキッカ、今回最初にご紹介するのは2022年に上演されたミュージカルベラキッカ。この作品はシリーズにおける明確な年代が明かされておらず、いつどこで起きた出来事かはわからないある一族をめぐる思いとつながりの物語です。絡み合う包丁と交わらない視線は、まるでそこに私などいないみたいにして。舞台となるのはベラキッカ家の屋敷。ベラキッカ家は吸血種の最高統治機関血明議会による支配から距離を置いた荘園を統治する名門貴族です。はじめまして、キャンディス・ベーカーです。今日からここでお世話になります。ある日そこにクランに収容されている間に家族を失ったキャンディス・ベーカーが養子として迎え入れられます。会話のらの弟なのベラキッカ家の副当主、母親違いの兄弟だけど正当なベラキッカの血を引くものよ。はい、ベラキッカ、誇り高きベラキッカにその名を連ねるのな。はい、ベラキッカ、それにふさわしくなくてはならない。君が答えられるかは別の話だがね。シオンは私の兄さんよ、僕たちはもう同じノラの養子だ。家族であり兄弟であり仲間でもある。よろしく。ありがとくれ。守らなければ。しかしそんな賑やかなベラきっかけには一つだけ守らなければならない家訓があります。ただ純然と愛してほしい、それだけだ、それだけなんだ。ベラきっかの家訓、それは私を愛することだ。誰もが強烈なまでにノラを愛し、執着し、暮らしているのです。私に向けられるのは愛の言葉だけでいい。
ここで歌われるのは愛の歌だけでいいんだ。なら自分だけ。キャンディーもすぐにノラを愛するようになりますが、同じ容姿のクレイやマギーからある忠告を受けます。この屋敷では抜け駆けは絶対にしちゃいけないんだ。ノラを愛することはできても、ノラから愛されることを望んじゃダメってこと。家訓のことなら聞いたわ。ノラをめぐる愛のマウントゲーム、最近はお前がお気に入りのようだが、屋敷の連中はそれをよく思ってない。近頃のあなたは一人の。しかしその忠告に反し、ノラの方がキャンディーを気に入っている様子を見せるのでした。あまり好ましいことではない。ここは私のための世界だ。ノラを愛するための世界。私は幸せだ。だけどノラは。同じ頃、ジョーはカイとの言い争いをきっかけに自分のある気持ちに気づきます。あなたのことが長い間完璧なバランスで保たれていた愛の牙城に小さなひびが入った時、ベラきっかけの悲しい秘密があらわになっていくのです。愛してくれているなら私のために仲良くしてくれ。トランプシリーズの世界でありながら変化球のような作りでファンを楽しませた一作。ミュージカルとしても評価が高く、新たな観客をシリーズの世界に引き込んだ作品です。本作の登場人物ジョー・ベラキッカは9月に上演予定の新作舞台マリオネットホテルにも登場することが発表されています。この作品の主人公はアニメデリコズナーサリーの主人公でもあるダリデリコ。全く違う世界を描いているように見えて、どこかでつながっているのがトランプシリーズの面白さの一つ。デリコズナーサリーの前日譚ともなるこちらの作品にも注目です。続いて紹介するのはトランプシリーズ10周年を記念し、月の限り編と星一つ編が2作同時上演された、コクーン月の限り星一つ。トランプだよ。俺は真雪を肯定する。月の限り編はデリコズナーサリーで幼少期が描かれるラファエロとアンジェリコの10年後の物語。彼らの束の間の友情と決裂が描かれます。ラファエロ？ん？なんだ？おい！何年ぶりだ。君は全然変わらないな。アンジェリコ。ああ、僕も1週間前ここに来たばかりだ。なんだ、知り合いか。幼なじみなんです。小さい頃よく遊んだりして。幼なじみのラファエロとアンジェリコは共に真雪を迎え、クランで再会。ここにいるのはみんな真雪の吸血種なんだな。当たり前だろ。考えただけでゾッとする。吸血種は14、15歳を過ぎた頃にみんな真雪になる。知ってるよ。真雪を迎えた吸血種は精神が不安定になり、極端な言動や強い感情の起伏、嫉妬、妄想、虚言、執着、幻覚、幻聴、エトセトラ、さまざまな精神症状を発症する。お、よくご存知で。バカにしてるのか。怒るなよ。君がいてくれてよかった。君とだったら肩を並べて競い合える。俺と競う？ああ、父さんたちは互いに競い合って今の地位に上り詰めた。二人は親友でもありライバルだったんだ。まさか俺とお前もそうだなんて言わないよな。僕たちだって親友でもありライバルだ。やめろって。なんだよ、もしかして照れてんのか。競うまでもなく俺の方が上に決まってる。そんなの分からないだろ。分かるよ。だったら僕の方が上だね。いや、俺が上でお前が下だ。
君ってやつは昔から負けず嫌いだな。なんだ？お前らアンジェリコにラファエロだろ。君たちは知らない顔だな。俺はよく知ってるぜ。最近自分たちよりも階級が上の者に喧嘩を吹っかけてる連中がいるって。貴族狩りだよ。貴族狩りに巻き込まれてしまうラファエロとアンジェリコ。そんな二人の前に現れたのは。なんだ？喧嘩はダメだよ。みんな仲良くしよう。お前は、こいつ、エミールだ。お前も一緒に買ってやるよ。ラファエロ、ウルを守るんだ。マユキの症状が現れ、エミールをなぜか弟のウルだと思い込むラファエロ。大丈夫ウル。え、どうしてお前がここに。僕はエミールだ。エミールバード、ウルじゃない。いや、お前はウルだ。どうして。あれ、あ、ちょっと、おい、ラファエロ、ラファエロ、ここは養護室よ。あなたが急に倒れたからディエゴさんたちがここまで運んでくれたの。よう、俺はディエゴだ。こっちはジュリオ。もしこのことが後からダリキョウの耳に入るようなことがあればだな。お父様にだけは知らせないでください。もしあんな奴らに遅れを取ったことがお父様に知られたら。いや、しかしだな。俺は俺のために自由に楽しく生きるって決めてるんだ。お前たちと違ってな。僕たちを愚弄するのか。あんたに何が分かるというんだ。助けてやったのにこれはないだろう。助けなどいらなかった。あんな奴は俺一人で。お前はがんじがらめだな。何だと。何にそんなに縛られてんだ。父親か、名門家系の家の中。幼い頃から家督という定めを背負い、父の期待に応え弟を守ってきたラファエロ。同じ高貴な身分でありながら自由なディエゴに憧れを感じていきます。何者でもないんだ。この手は何だって手にすることができる。俺たちが何者であるのか、どんな未来が待ってるのか。今日という一日が生まれては死に、死んでは生まれる。俺たちの未来は夕暮れを幾重にも重ねた空の彼方にある。いつかそれを手にする時がきっと来る。これは呪いだ。え、デリコという呪い、父親という呪い、弟という呪いだ。誰だってそうだ。生きている限り僕たちは何かの呪いを背負い続ける。君はそれと戦うものだ。だから僕は君みたいになりたいと思ったんだ。君は惑わされてる。本当の君はそんなやつじゃない。僕はわかる。君のことなら何だってわかるんだ。君は僕であり、僕は君だ。アンジェリコ、俺とお前は違う。お前に俺のことなんか分かるものか。同じ頃クランでは次々と問題が起き、ティーチャーたちの頭を悩ませていました。そもそも抑制プログラムは薬学担当の貴様の領分だろうが。投薬で抑えきれないほどマユキの症状が深刻化しているんだ。全員が同じ夢でも見てるかのようだな。同じ夢？彼らが共同幻想の中にいるというわけですか。トゥルオブバンプ。私たち吸血種の子孫、ただ唯一永遠の命を持ち永劫の時を生き続けるとされる誠なる吸血種。それが何だというんだ。私たちはそのたった一人の吸血種から始まったとされる。全ての吸血種はトランプとの精神的なつながりを持ち、いまだにその影響下にある。そんな仮説を読んだことがあるんだ。激しさを増していく真由紀の症状。少年たちの思いはこじれ、苦しみの中で感情があふれ出し、その中で明らかになるいくつもの真実。止まらない暴走。これはどこから来たものなのか、どこに向かうのか、誰にもわからないまま物語は思わぬ方向へ。星は死、
そのものだよ。月はそれを悲しんでるんだ。じゃあ悲しいっていうのは綺麗なんだね。本作は今年コミカライズも決定しています。ラファエロはデリコ家の長男、アンジェリコはフラ家の長男。彼らの父親ダリデリコとゲルハルト・フラはアニメデリコズナーサリーの登場人物でもあります。グランギニョルを踏まえてみるとこの作品の印象が変わるように、デリコズナーサリーとも影響を与え合う作品です。アニメを見た後、もしくは見る前にぜひご覧ください。この絶望は誰とも分かち合うことのできない僕だけの絶望だ。最後に紹介するコクーン星一つ編はトランプのもう一つの物語です。主人公はデリコズナーサリーにも登場するデリコ家の次男ウル。デリコ家の父とこの物語をトランプとは違う視点で描きます。舞台となるのはウルやソフィーが生活するクラン。そこにはウルの兄ラファエロ、その幼馴染アンジェリコもいます。僕は別に君たち純血師より下だと思ったことはない。ここにいる連中はどうしようもない奴らばかりだ。僕は自分が彼らより劣るだなんて一度たりとも思ったことはない。君だってそうだ。僕は君に劣るだなんて考えたこともない。なんだよ急に。いいね、それでこそソフィーだ。ウルは自分自身が抱えるある秘密に悩みを募らせていました。そんなある時、クランにダンピールのソフィーがやってきます。ダンピール、それは人間種からも吸血種からも忌み嫌われる存在。しかし自分がダンピールであることを隠すことなく生きるソフィーの強さにウルは惹かれていきます。ソフィーの物語だ。ある日ウルの父ダリがソフィーが育った養護院を訪れます。何、急に押しかけたのはこちらだ。気にするな。生まれてすぐに捨てられるダンピールは珍しくありません。ここはそうした身寄りのないダンピールたちのための養護院なんです。ああ、知っている。だからここに来たんだ。と申しますと？ここにいたダンピールについて聞きたいことがある。はあ、この養護院で引き取られていたソフィーという少年についてです。あなたはめちゃくちゃ問い詰められ正体を表したのはダミアン・ストーン。トランプにグランギニョルを捧げるために存在するダミアン・ストーンの企みでソフィーはクランに送られたのでした。これはグランギニョルだよ。こんな取るに足らない死じゃダメなんだ。予定の時間はもうとうに過ぎておるぞ。すいません、この雨で崖が崩れてしまって随分遠回りをしたら遅くなってしまいました。ここでは時間厳守よ。以後気をつけたまえガバンリ君。若き同胞よ、歓迎するわ。何でも。さらにトランプの新たな監視者はネブラ村の生き残りであると知り、ダリは息子たちが暮らすクランに向かいます。直接クランに出向く。汚らわしいダンピール、弟には近づくな。お前は自分の立場が分かっているのか。何がだよ。お前はデリコ家の名を背負っているんだ。もうあのダンピールには関わるな。なんで兄さんがそんなこと決めるんだ。僕のことは僕が決める。誰にも指図されたくない。おい、ウル。クランでは兄ラファエロをはじめ誰もがウルとソフィーを引き離そうとしますが、ウルは決してソフィーから離れようとしません。いつしかウルに友情を感じ始めるソフィー。ある騒動に巻き込まれる二人、そしてラファエロ。イニシアチブだ。イニシアチブが発動してるんだ。どうして、僕は誰も噛んじゃいないのに、どうして僕はみんなのイニシアチブを。ソフィー、
君はまさかトランプなのか。トランプよ、我を救いたまえ。僕はトランプなんかじゃない。永遠の命を授けたまえ。そんな力僕にはない。ソフィー、僕は。お前が現れなければ。思いもよらない事態からウルの秘密がつまびらかに。お前は罪人なのだ。行くぞ。失望したぞラファエロ。ウルの秘密を守りきれんとは、デリコ家の恥さらしが。ウルの秘密を守れなかったラファエロを叱責するダリ。ラファエロはそのプレッシャーから、ソフィーはウルの近くにいてはならないと思い詰めます。ソフィー・アンダーソン、お前がいちゃダメなんだよ。お前の存在がウルを破滅させてしまう。お前とウルを引き離さなければならない。我は守護者なり。ウル、ソフィー、君は僕であり、僕は君だ。ウルを守らなくては。デリコ家の3人を中心にした物語は、激しくうねりながら結末に向かっていくのです。君は僕の希望。僕に何をしたんだ。これが我らの結末か。物語の一歩外側に立つダリの目から見た絶望とも希望とも取れるラストが強烈に胸に突き刺さる、トランプシリーズの醍醐味を濃密に感じられる作品。デリコズナーサリーとも関わりの深いストーリーとなっています。今回もトランプシリーズをより楽しむための豆知識をご紹介します。トランプシリーズの作品の中で何度も流れる劇版ライネス。ライネスは過ちを意味する言葉で、登場人物が取り返しのつかない過ちを犯した時、この音楽が流れます。ぜひこのライネスにも注目してシリーズをご覧ください。そして今年の12月、3度目となるトランプシリーズ劇中楽曲コンサート魔雪極夜会の開催が決定。東京国際フォーラムホール C にて2日間にわたりシリーズのさまざまな楽曲をお届けします。続報をお待ちください。トランプシリーズの魅力をお届けしてきたこの番組、どの作品から見ても見る順番によって違った楽しみ方ができるトランプシリーズ。あなたは舞台から、それともアニメから。アニメデリコスナーサリーはいよいよ8月より放送開始。次週はデリコズナーサリーの声優キャストが出演する放送直前開催キャスト議会、初めてのテレビアニメデリコズナーサリーをお送りします。放送をお楽しみに。何でも厳しくしてそうやって育ったんだもん。